の術、心身を操り仲間に刃を向けさせる邪法。それに屈したことは宗神にとって忘れがたい痛恨。平清盛と対したのは赤壁の戦場だった。あの地で宗神と加工派は苦物の術を受け、心ならずも妖魔の手先となってし、今の自分たちならばあのような屈辱を受けはしない。宗神と加工派、そして彼らと共に語らう柴田勝家の三人は、妖魔軍にここまで追い詰められるとはさすがに厳しくなってきましたね。どうにか赤壁を抜けたいが、この状況では難しい。お市様を救うため巨匠へ急ぎたいが、この状況素通りも敵の手の内を知る様子がともなろう。ご了承。ありがとうございます。宗神殿、俺たちももう一息頑張りましょう。うん、我ら葬儀の鉄壁と織田の猛将、ここに合理。こちらへ向かいます。でも
答えてやらずばなるまいな。清盛のおっさん、周りはすべて包囲したぜ。あとはあいつらを捕まえるだけだな。いやいやいや、これはやばいって。いくら逃げるのが得意でも厳しすぎな。清盛様、こっちの橋は落としました。うん、はっ、はっ、二手に分断されてしまう。交代して合流せねば。おっと、遊びすぎちまったか。一時退散だ。また来るぜ。目の覚める戦ぶり、見事。引きつけねえ。陽動のため一層奮戦せよ。大間殿に船を使わせては厄介。桟橋を制圧するのだ。引きつけてくれているのか。ありがたい。しかも奮戦せねば。清盛様、人を所らしき場所を見つけましたぜ。おう、人間が失礼た祈祷書。我が術の強化に使えるやもしれぬな。
すのもつまらぬ。我が君つよ、あの者らの退路を立て。なかなか骨のある虫。貴殿ならば我が輩の手駒にふさわしかろう。お主の区別身など死んでもならぬ。臆してわしと戦え。
大丈夫だな。勝負取り立てで語る。辛くも赤壁を抜けることができた。勝家殿の協力なれど、関羽殿と孫権殿を救うことはかなわない。あんな術を使われたんです。どんなに頑張っても難しかったでしょう。まずはこれにてお市様を救うため。勝家殿、連携ありがとうございました。